今私は名沢都内ですね、埼京線板橋駅に来ておりますけど、板橋駅がですね今工事中なんですよね。単独で歩いております。ちょっとブツブツ独り言を言っている変な人になっておりますが、そうこうって皆さんにですね知っていただきたいのはこれなんですね。今ですねこういう工事中のホームってたくさんあると思うんですけど、こういうラバーが引かれるわけですよね、この工事中のホームというのが。そうすると私たちはこの端っこの展示ブロックを頼りに歩くんですが、このラバーもボコボコなんですよね。と足でこのラバーとこの展示ブロックの境目が全然わかんないですね。もうここ端ですよね、ホームのね。全くこれ足で判別できる人がいるんでしょうかね。はい、非常に危険です。落ちます。私の知り合いの視覚障害者もここで全然境目がわからないと言っておりました。大変危険な状況ですね。まあ、このラバーをなんか違う材質に変えるとか検討していただきたいと思いますが、まあこんな現状が都内にはございます。以上です。